のんびり親父。皆さんこんにちは。のんびり親父です。今日はね、ニホンミツバチの重箱式巣箱の巣枠、その中に、つけなきゃいけないものとして、巣落ち防止棒、巣落ち防止酸っていうものがあるんですけど、それについて、今日はお送りしたいと思います。実はですね、8年ほど前に3回のシリーズで巣枠の作り方というのをアップしたんですね。で1回目は巣枠の形とか大きさとか、それの組み立て方とかですね、そういったことをやったんですね。で2回目にその巣枠の中に観察窓があると便利ですよということで、観察窓の作り方、それをやりました。で3回目にその観察窓の蓋ですね、それの固定の仕方をやったんです。でその3回目の時に最後に4に続きますということで、4では巣落ち防止3についてお送りしますっていうことを言ったんですね。でそのうち撮ってアップしようと思ってたんですけど、そのうちと思っている間になんと7年ちょっと経ってしまいました。でこの間ですね、そのシリーズの3を見た方が、コメント欄に4が見つからないって書いてあったんですね。これはちょっとまずいなと思いました。約束したことをね実行してないわけですから、本当に、申し訳ないことをしてしまいました。ごめんなさい。で、7年越しでですね、そのシリーズの4をやってみたいと思います。で、巣落ち防止棒なんですけれど、皆さんお分かりだと思うんですけれど、ニホンミツバチの巣というのはこんな感じで組み立てられて、設置されてるわけですけれど、で蜂さんが見事入ってですね、ここに営巣していくと、そうするとどんどんこう巣がねこう下にこう垂れ下がってくるんです、天井から。で何段も垂れ下がってくると相当な重みになったりしますよね。で夏場なんて40度優に超えますから、巣の溶ける温度っていうのは大体60度前後なんですけども、40度ぐらいになると柔らかくなってくるんですよね。で蜜がいっぱい貯められてる、それ比重 1.4 の蜂蜜ですから、それは重いですよ。でそれでストンとこう落ちちゃったりする場合があるんですね。でそれを防止するために巣落ちの防止酸っていうのをつけるんですけれど、でジャックうるさいうるさいようるさい。で大体私の場合は一番上はつけないんですね。こんな感じで当然天井からこう作っていきますんで、ここら辺はそんなに巣落ちの危険っていうのはあんまりないんで、1段目はつけない。蜂にとってもね、異物はない方が快適だと思いますんで、一番上はつけない場合が多いんですね。で、2段目とかにはこんな窓をつけたりとかで、こういったのでね受け止めるような形になるんですよね。その垂れてきた巣をここで、しっかりと受け止めて、で蜂たちはこの針金のような細い異物でしたらこれを取り込んでいきます、巣の中に。でしっかりとロー付けして、いきますので、簡単には取れないぐらいしっかりつきますから、この巣が固定されるわけですね。でそれ以降全部巣落ち防止棒はついてます。これはこんな感じで、これは窓があるんで場所としてこんな付け方しかできなかったんですけどね、いろいろな付け方があります。でこれはもう昔からやられてる方法、週末養蜂チャンネルさんですの、巣落ち防止棒の付け方が世間一般で一番多く使われてるかと思うんですね。ステンレスのワイヤーを、太めのワイヤーを、木にこう差し込むような形で固定していくという感じですね。
さまざまな形があります。こんな感じで井桁状が一番安心は安心ですけども、その分細密する時なんかは邪魔な部分が多いし、あと掃除する時ね、清掃する時大変ですよね。であとはこんな感じの、これは竹串ですけどね、竹串も結構いいですよ。何しろオーガニックな感じしますよね。あと一番多いのがこの十字型の、これぐらいあれば装置はある程度ね防止できるんで、井桁にする必要もないかなと思うんですけど、私の場合は一番てっぺんは何もしないで、次の段には井桁状にしたものを置いて、でその次にはこういう十文字のものを置いてとかっていったようにちょっと組み合わせて置いてます。あまりにも異物感がね多くない方がいいかなと思いまして、井桁ばっかりだと結構鉢にとっても鬱陶しいんじゃないかなと思うんで、そんな感じでやってますね。で、私のやり方はこの3つです。ワイヤーを屈曲して突き刺して固定するという方法と、この串ですね、これ魚なんか焼く時の串なんですけど、で一番安上がりなのがこのワイヤーを固定するっていうのが一番安上がりだと思いますね。ステンレスのワイヤーです。でこの竹串っていうのも意外とね、竹林持ってて自分で竹ひごを串を作れる人は別ですけども、買うと結構するんですよ。1本あたり10円とか20円とかねいやもっとするかな、その魚用ので40センチぐらいの竹串だと。そんな安くないんですよ。ただね、この竹串のいいっていうのは可鉄式であるということですね。取れるんですよ、こうね。であとこんな感じでちょっと長めにして固定するとすごくいいんですよ。でこういうふうに長めにするとこうドーム状になりますよね。そうするとこれかなり強度高くなります。ちょっとやそっとの力では動きません。それとこのバッテン状にしたらこの真ん中をね針金で固定するんですよ。そうするともう万全の体勢です。すごいしっかりします。ドーム状、長めにしてドーム状にして針金で真ん中を固定する。でこちらにちょこっとこう傷みたいなのをつけといてあげると、そこでパチンとはまるようになって、下にはもう絶対それつけなくてもね大丈夫なんですけど、安全のためにねこういう固定したい場所にちょっとドリルで浅い穴を開けてあげればしっかり固定できると思います。これはすごくいいです。いいですけどちょっと耐久性がね、5年10年と使っていくうちにだんだん脆くなってきちゃうんで、せいぜい5、6年の寿命かなと思います。あと細密の時にちょっとねこそげを落とすと一緒に削れちゃったりとかする時があるんで、そういう不便さもありますね。基本的にこの2種類の巣落ち防止を使ってきました。3種類って言いましたけど、2種類ですね。2種類の巣落ち防止をずっと使ってきました。で例えば木の棒とかね、丸い棒とかっていうのはあまりハチさん喜ばないような感じします。前に1回やったことあるんですけど、結構そこを避けて巣作ったりとかしてましたからね、ちょっとオーガニックな感じでいいかなと思ったんですけど、あまりハチは喜ばない。やっぱりね細い方がいいみたいです。細いときれいにその巣の中に巣で、取り囲んでくれて密着します。密着っていうかロー付けされます。針金もすごく結果としては良かったです。ただね最近私いいものを見つけたんですよ。材料すごくいいの、簡単で安くはないかな。一つの枠で120円から240円ぐらい
かかるんですけど、金額的に1枠でね、ですから安くはないんですけど、まあいろんな便利な面があるんで、それは後で、お教えします。で最近思うのはこれね、消滅した蜂たちの巣なんですけど、これを保存しとかなきゃならないわけですよね。次のね養蜂のために、まあ来年ね蜂さんたちに入居してもらおうと思って頑張るわけですけど、その間ずっとこれ保存しとかなきゃならないわけですけど、大きな物置がある人はこういったのをいくらでも収納できると思うんですけど、私たちは大きな物置なんてあまり持ってませんので、結局はその軒先とか、まあもしくは外に置きっぱなし、雨ざらしになって置きっぱなしになってる場合がほとんどなんですよ。それでまあきれいにね掃除もしなきゃいけないんですけど、大体ね蜂さんがもう東京されてがっくり来てる時っていうのはね、もう何にもした時なくなっちゃうんですよ。でそのまんま巣箱が外に置きっぱなしになってたりとかしてね、それは良くないんで、これはもう大体10年ぐらい経ってる巣箱なんですけど、まあ、雨ざらしにしてるせいでだいぶ傷んではきてます。ちゃんと使っていけばね何十年でも使えるものだと思います。あとは巣虫がね発生した時には巣虫の対策をちゃんとすれば相当長い間使えると思うんですね。で私は焼いたりとか全くしないんですけど、それでも雨ざらしで10年でこんな感じですから、かなり耐久性は高いと思います。私は最近収納をするようにしました。で収納する時にはこれを分解するんですね。で分解するとすごく小さくなるんで、大体、ここからここまで5段ありますけど、この5段の巣箱、これがですね、こんな感じに、収まります。でこれ中ほとんど空気ですけども、これは2段の中がこんな感じで充実してますよね。でこれ全部こういったばらした材木がぴったりここに収まってます。これは材がですね、これ24ミリの破風板とかに使う木なんですけども、ちょうどそれがですね、この内径が23センチで、板厚が24ミリだと、これだけぴったり5枚分が全部きれいに全く隙間なく収まります。それとこういう連結の板ですね、これもここにピシッと収まります。で掃除した後2つの枠を組み立ててこういう箱を作って、であと3個分をこうやって、収納できるわけですよね。でこうすると我が家の物置でもですね、10軍ぐらいは十分、保管できますので、最近はそうやってます。バラすと掃除が楽なんですよ。蜜蝋とか巣虫の跡とかね、そういったものをきれいに掃除するのがすごく簡単です。でその時にネックになるのが竹の串だったらいいんですけど、これ竹串だったらねこうやって外せばいいわけですから、ただこうなっちゃうとこれどうしようもないんですよ。簡単には抜けないですから、抜けないようにしっかり固定してますからね。で結局はこれを切らなきゃならなくなっちゃうわけですよ。ちょっと邪魔。結局ばらすためにはこれをですねニッパーで切らなきゃならなくなっちゃうんです。ちょっともったいないんですけど、これきれいに抜こうかと思ったけど結構面倒くさい操作なんで諦めました。でこうやってニッパーでバチバチ切っていくしかないんですけど、
でこれがちょっとやっぱりワイヤーの固定式のワイヤーのまあ簡単で一番安上がりですけど、ちょっと私にとっては使えない方向になってきてしまいました。でこれちょっとね、バラす時の話もちょっとしたいなと思います。どんだけ楽かっていうことですよね。分解しとくと、まあ、こういうワイヤーがあってこの中をスクレーパーできれいにするっていうのは大変です。ましてやこんな窓があってアクリル板ですから、簡単には取れないです。でスクレーパーでガリガリやるともう傷ついちゃいますからね。ですから私アクリル板で窓を作るようなことをやりましたけど、掃除をどうするんだって話は全然してないですよね。皆さんどうやってるかちょっと心配なんですけど、その掃除の仕方をお教えします。まあ何しろ切らなきゃダメなんですよ。こうやってね、せっかく一生懸命作ったんですけどちょっともったいないんですけど、今後のためには切るしかないですよね。で、まあ、ばらしていくんですけど、作るのと違ってばらすのが簡単ですので、そんなに手間じゃありません。組み立てる時も穴の位置はもう決まってるんで簡単に組み立てられます。フリーハンドでこうやってね。でその時にまあこうばらす前にちょっとマークしといてください。分かんなくなっちゃいますからね。なんかこう分かりやすいようなマークをこうつけとくんですよ。こんな感じでね。ここ丸、三角、2本線、1本線。そうすると組み立てる時もすぐ分かりますから。であと番号振っとくといいかも分かんないですね。009 009 009 009とかってこう連番でねつけていけばいいと思います。そうするとまあ所在が分かるというかパーツがねばらけてもこの番号で分かるようになりますから。でこれをこうばらしていくんですね。昔はねこうやって4本この両サイドに売ってたんですけど、結構本数多くなってめんどくさいんで最近はこことここと真ん中3本にしてます。まあ2本でもいけそうなんですけどね、まあ、ちょっとこっちの内側の板が反ったらちょっとそれ抵抗する術がないので真ん中にもう1本3本入れてます。ローでくっついてる。このワイヤーがくっついてる。こんな感じで大変なんですよ、ワイヤーがついてると。つけるときに結構しっかりつけたんで取るとき大変です。でまあこんな感じで、分解するわけですけど、そうするとこういった
内面の清掃がすごく簡単なんですよ。これは相当古い、蜂が同居してから1年以上経ってるんですけど、それをきれいにしていきたいと思います。まあブロックにですね、ちょっとボルトでもこう止めておくとこのストッパーになってね、作業はしやすいです。で分解した巣箱ですが、これをきれいにしていくんですけど、これスクレーパーとかで取ろうとしてもそんな簡単には、まあこれ簡単にいきましたけど、これあれなんですよ、何年も経ってる巣枠なんで、もうボロくなってるんですね。でこんな感じで、まあ、新聞紙でも引いとけば後で集めて捨てるのも楽ですから。でこうやったらあとはもうこれを火をかけます。そうするとろうが溶けて、均一化しますんでね、焦がさない程度に消毒も兼ねて。先にろうを溶かしてもいいと思います。こうやってろうを溶かしておく。そうすると木に染み込みますから、その木の保護にもなりますよね。であとこのアクリル板なんですけど、接着剤で、ここにこう固定してますけど、で10年ぐらい経ってるんですけど全く剥がれてないので、ボルトで留めるようなことはしなくてもいいと思います。でこれもですね、これスクレーパーでやったら傷だらけになっちゃいますんで、これを使って溶かします。ちょっと透明に、こっちが柔らかくなる直前までの温度でやってくださいね。溶かしちゃったら元も子もなくなっちゃいますから、燃やしたりね。でもかなりの温度にアクリル板で耐えますから、ちょっと遠火で柔らかくなるまでこうやってください。であとはウエスで拭き取ればきれいになります。ちょっと熱でやられましたまあ中を見る分には問題ないと思います。ちょっと熱くしすぎましたね。こんな感じで今ちょっとへこみましたけど、まあ見る分には問題ないと思いますんで。はい、こんな感じで。
中が見えるように綺麗になりましたよね。でまあ今はこれで炙りましたけど、これアクリル板がちょっとケチっちゃって2ミリ厚のアクリル板なんですね。で2ミリ厚だとちょっとこういう危険性ありますペコってなる。これ3ミリにするとまずほとんど大丈夫です。熱くなるのを注意しながらこれでこう熱をかけていけばこういうペコッとへっこまない状態できれいに取れます。これはちょっと薄いアクリル板使っちゃったもんでね、こんなになってますけど、3ミリ使ってください。3ミリ使うとまず大丈夫です。あとはこういうヒートガン使うと一番いいんですよね。ちょっと時間かかるんですよ、これより。このヒートガンちょっと赤くなるぐらい高い温度が出るんですけど、でこれだとあまり失敗ないです。ただちょっとね、こっちより時間がかかるんで、これドライヤーじゃダメなんですよね。ヒートガンじゃないとワックスが溶ける温度まではなかなか持っていけないです。まあこれを使ってじっくりこうやるのが一番いいことはいいんですけど、めんどくさいんでこっちやっちゃいますけどね。まあ、こんな感じできれいにしていって、で箱の中にこう、あとは一番上の箱なんかは分解しないでこのままね、中きれいにワイヤーとか入れてないんで、ワイヤーとか入れてないんで簡単に清掃はできると思うんですけど、ただやっぱりやりにくいですよ。やっぱりバラした方が作業は逆に早いんじゃないかなと思いますけど。でまあこんな感じで、まあこれブロック塀にね、ここボルト打っといたんで、こうスクレーパーでこそげ落とすのにすごく便利です。全然重くて簡単に動かないですからね。という感じです。でこれで全部の箱を清掃していけば5つのまあ 1群の巣箱ですよね。1群れの巣箱がこの大きさに収まるということになります。でまあ私が言いたかったのは、巣落ち防止棒は、加鉄式がいいだろうということです。こうやって分解してきれいにすることができるし、収納スペースも小さくすることができるんでね。でまあこうやって、全部のね箱を分解して、清掃していくわけですね。で清掃し終わったらもう周りに新聞引いとけばね、でこれはそのまま丸めて、これ丸めて入れちゃえばいいです。で最近の巣落ち防止棒なんですけども、こんな感じで、やはり、ワイヤーなんですけどね、ステンレスのワイヤーなんですけど、これね自転車のスポークなんですよ実は。こんな感じのスポークなんですけどね、星スポークっていう、まあ日本ではなんかほとんどこの会社が作ってるみたいです、スポークは。それ以外の会社ってちょっと見たことないですね。それとあんまり中国製とかそういったものもあんまりないようで、やはり性能が良くてしっかりの日本製品ということで、最終的にはみんなこれに落ち着いてるみたいです、スポークは。でこれネットで、購入したんですけど、ちょうどこの巣枠が28センチ280ミリなんです。でこれ285ミリのスポークなんです。でスポークには当然その止めるのにこういう虫を使うわけですよね。こういったのをね。でこれを穴を開けてこっちにこう通すわけです。穴を開けて、でここでこう止めるわけです。こんな感じで
簡単に抜けますからね。簡単に抜けます。ちょっときつめの穴を開けとくんですけど、でこちらの方に通すとちょうど5ミリこちらに出ます。ちょうどこちらに5ミリ出ますね。でこれを虫で留めます。なんていうのかわかんないんですけど、ちょうど虫みたいな形なんで虫って言ってますけど、こういう感じです。でこれ細密の時にこれを緩めて、でこの虫を外したらこちらからポンと叩くか、もしくはこっちをね挟んでキュッキュッと回してスッと抜けばすごく作業が楽になりますよね、細密の時。これ全部抜いちゃえば、この4本全部井桁状のやつ、これ全部抜いちゃえば、この周りをねカットするだけでいいわけです。そうすると全体にストンと取れるわけですよ、巣板が。すごい作業は楽だと思います。でこのスポークなんですけど、72本組になってます。だいたい一輪が36本使うらしいんですね。で前後で72本。それでその72本でこれは、ちょうど4000いくらです。ネットのあれによってだいぶ違うんですけど、基本的にこれステンレスだとスチールよりもだいぶ高くなります。スチールだと多分これ4500円前後なんですけど、スチールだと多分2000円しないと思うんですね。スチールだとでも錆びる危険性もあるし、どうなんですかね、クロームメッキが当然されてるんで簡単には錆びないと思うんですけど、これから先もしですね赤リンダに対策でねいろんな薬品を使うような状況も出てくるかと思うんですよ。でそういった時にスチール製のものだと酸性の薬剤だったりすると錆びる場合もありますからね、ステンレスを使いたいなというのがあります。それとやはりスチールよりは錆びない分すごく衛生的だなと思いますんで、ちょっと高いんですけどステンレスのスポークを使いたいと思います。でこれですね 13×285 って書いてありますね。285は、長さ、13っていうのは太さです。なんかねこれ規格はこれミリとかそういうもんじゃなくて、なんか13番手っていう太さらしいんですが、13番っていうのはあまりないんですよ、太くて。普通に自転車に使われてるのは14番っていう細い、これよりもだいぶ細いワイヤーになるんですけどね、ちょっと太いのがいいかなと思って丈夫そうでね13番っていうのを使ってます。これ14番にするとやはりだいぶ安くなって3000円以下になりますね。13番だと4500、600円するんですけど、ですからそれはそこら辺は皆さんがね、自由に考えたらいいと思います。あとこの長さはもう大体ね1ミリ単位で、いろんな長さが出てます。基本的には270から30、300、270から300ぐらいの長さの間ですごく小さななんていうんですか、ミリ単位の長さで、作られてます。それネットで探せばねいくらでも出てきますんで、それを使われたらいいと思います。これは私ね、すごいいいもの見つけたなと思ってるんですよ。で作業がすんごい楽になります。針金切ったりとかそういうことも全くなくて、この板のね寸法が分かればそれをスポークをね買えばいいわけですからね、すごく楽ですよ。であとワイヤーに巣板がロー付けされちゃうんですけど、でそれ結構ねしっかりつきますから、これでこう回して抜かないと取れない時もあるかと思うんですね。
そのためにもちょうどねスポークのこの先が90度に回ったこの形がいいんですよ。これおすすめします。でだいたい1本この太さだと1本60円、この虫も一緒についてきますから、1本60円で10文字にするんだったら120円でできるということ。井桁にすると240円ぐらいかかるっていうことですね。でそれがスチールにしたらそれこそ1本20円ぐらいでできるんじゃないですかね。あと細くするとやっぱり1本30円前後でできると思います。それ考えようによっていろいろね使い分けられたらいいと思うんですが、私はやっぱりちょっとしっかりした方がいいかなと思ってちょっと太めの13番手っていうのを使ってますけどね。でこの位置はねやっぱり今きれいに井桁状になってたじゃないですか。でこの位置はねドリリングするとちょうどいいですね。ボール板でボール板持ってる方はなんですけど、ちょっと雑然としたところでお恥ずかしいんですけど、ボール板があれば、こんなジグを作ってます。でこの太さはワイヤーと同じぐらいの太さのドリルですね。で、ここにセットします。でここに線が引いてあるんですけど、この両サイドをここに合わせてドリリングすれば真ん中に1本開きます。であとワイヤーの位置なんですけど、最近はこの下の方につけてます。真ん中に今までは真ん中につけてたんですけど、なるべく真ん中にっていうことでつけてたんですけど、下の方につけてます。下の方につけた方が応用が効くというか、継ぎ箱する場合でも結構下にもう垂れ下がっちゃってきてる時があるんですよ。そうするとそのワイヤーにぶつかっちゃったりするんですよね、その巣板の先っちょがそれで掃除したりする時もあるわけですから、下の方につけた方がいろんな意味で安全であるということですね。ですので、かなり下の方につけるようにしてます。でこれ両サイド合わせてこちらも真ん中に合わせてドリル。そうするとちょうど真ん中で正しい位置に同じ高さのところに十文字ができます。井桁にする場合はこの太いラインに合わせるんですね。で穴を開けます。で今度こっちの太いラインに穴を開けます。でこれで、両サイドに板がきますよね。そうするとちょうど3等分したところに穴が開きます。短い方の板もこれ今度こっちに合わせるんですね。で今度こちらに合わせます。でそうすると3等分されたところに穴が開きますよね。同じ高さのところに3等分されたところに同じ位置に穴が開きます。こんな単純なことですけど、こういうジグを作っておくとすんごい作業が楽なんですよ。こんなペン打って手でドリルでボコボコ上げてきゃいいじゃないかと思うかもしれませんが、こういったボール板でやったりすると本当にね綺麗にいくんですよ。考案されて作られたらいいかと思います。作業がすごく楽になります。皆さんどうでしたかこのスポークいいと思いません？我ながら大ヒットだなと思ってるんですけどそうすると最終的にこの2段の枠の中にこんな感じで5段分の巣枠が収まったという形になります。長い板が246枚3つ分ですよね。短い板が246 3つ分ですね。これで
3つの枠が作られます。こっちに2段の枠がありますから5段分の枠が収納できたということですね。でこちらに連結用のこういうところのね板が、やはり枚数分収納できてます。でこちらに、スポークですね。それがやはり本数分、20本ほどここに収納できてますが、もうちょっとね井桁状に全部井桁状にしたとしても十分入るだけのスペースがあります。でここまで来れば収納は座楽で、分解して、収納しようっていう気になります。そして、全体がツルツルの綺麗な板に掃除されてるということで、ね、気分もいいですよね。で次の春にはこれを組み立てて八三を入れるという嬉しいことになるといいなと思うんですけどね。こうやって分解することを今までね考えもしなかったんですけど、分解してみてその気持ちよさにね気がつきました。清掃のしやすさとスペースを取らない収納ができるということですね。今回の動画はこんな感じです。単なる巣落ち防止棒という単純なものなんですけども、考えていくといろいろ考えられるなと思います。前回のね7年ちょっと前の重箱式巣箱の作り方と今ではだいぶね作り方も変わってきてますんで、そういったことも含めてこのシリーズもうちょっとね続けていきたいなと思います。で今来年の春に向けて新しい巣箱を考えてます。で今はちょっと制作途中なんですけども、こんな感じで、これが一組の巣箱になります。この特徴は、しっかりした土台を作るということですね。それとこの土台の足のところに穴を開けてあります。ここに杭を打ち込んで盗難を予防するとか、あとは台風で倒れる被害をなくするといったような意味でここにこんな杭をね地中深く打ち込むわけですね。でそうするとまずね、この杭を抜いて持ってこうっていう気もそがれるんじゃないかなと思います。山の中とかね、人里のところに巣を置いてる場合はね結構盗難の危険があるんですけど、そういったことも防げるんじゃないかなと思います。でこの輪っかじゃなくてね、これ L 字型かそういったものにすると今度全く抜けなくなるんでね、そういうところも考慮してもいいかもわかんないですね。相当しっかりしてます。で、4面開放の傾斜付きの巣台ですね。台にしました。この傾斜のついたその台はすごく蜂にとっていい環境を作れると思います。それは実験済みなんですけどね、もう全然違います。で平らなものとはまたどれだけ差があるかはちょっとまだ確認は取れてないんですけど、で大体5段の枠と一番上に投薬用の枠ですね。まだ、いろんなものを制作してないんで、つまみとかそういったね固定するためのものとか作ってないんであれなんですけど、こんな感じで下に、給仕ができるような形で、給仕ができるような形でスペースが設けてあります。で上には投薬用のスペースですね。で網なんですけど、これはちょっと別の方法をまた考えてるんですけどね、こんな感じで一番上6段目は投薬用のスペースということですね。
皆さん自転車のスポークの装置防止もどうでした？いいでしょう。ぜひ試してみてください。で、先ほど見ていただいた巣箱なんですけども、このシリーズはまだ続けていきますので、土台の作り方とか枠の新しい組み立ての仕方とかね、一番てっぺんの投薬用のスペースですね、それの作り方とか、あとその上に屋根を作りたいんですけどね、屋根ももうすんごい簡単で可愛らしいのを作るつもりですので、それも徐々にアップしていきたいと思います。それでは皆さん今後ともこのシリーズよろしくお願いします。ありがとうございました。